こんにちは、山梨放送アナウンサーのハードキャッスルエリザベスです。私の後ろにはたわわに実った綺麗な甲州ぶどうがたくさんあります。今日は甲州市のぶどう農家さんにお邪魔しています。というのも、実は今第二の人生で新しく農家を始めたいという方が増えているんです。県ではそういった方のためにある研修を始めています。新規就農者を支援する事業があるんです。今回のワクドキ山梨ではその事業研修について詳しくお伝えします。10月22日月曜日夕方6時57分からの放送です。ぜひご覧ください。